と目新しい情報は。よう、キーボー。どうだ、面白そうな話でも転がってたか。よう、アルゴ。そっちも情報集めか。いんや、むしろ情報を提供しに来たのさ。ここに来れば攻略情報に飢えたプレイヤーがたくさん来るだろ。だからここは情報屋にとって格好の営業所なんだよ。はい、俺も飢えたプレイヤーの一人です。そんな迷えるプレイヤーにお姉さんがとっておきの情報を教えてあげるぞ。いかほどで。別にお題はいらないよ。はあ、こら、なんだそのあからさまに人を疑うような目は。俺っちが教えるのは新しいネームドモンスターが見つかったっていう情報だけだ。そんなこと売り歩くまでもなくすぐに広まるだろう。なるほど、確かに。むしろそのモンスターの情報が欲しいから挑戦するプレイヤーを増やしたいわけさ。そういうことなら今度みんなを誘って行ってみようかな。じゃあメッセージに情報を送って。黒の剣士だかなんだか知らねえけど調子に乗ってんなよ。ん？黒の剣士って聞こえなかったか。やっぱそう聞こえたよな。何したんだ、心当たりがあるなら謝っておいた方がいいぞ。知らないって。であればもう一人の方かな。もう一人。ほら向こうに人だかりができているぞ。今の声はあそこから聞こえたのか。もちろん行ってみるだろ。なあ行こう。てめえ、人のターゲットを横取りしておいてなんだその態度は。ザクがピーピーうるせえな。なんだと。 お前にマナーはないのか。頼みもしてねえモンスターの横殴りはマナー違反だろ。いちいち話すのもめんどくせえ。モンスター一匹もろくに倒さねえザコが考えた言い訳なんか知るかよ。まあ要するにセンスがないんだよ、センス。ゲームから引退しちまえ。なんだあいつは、わざと喧嘩を売っているようにしか見えないぞ。ああ、あれはジェネシスっていうプレイヤーで黒の剣士って呼ばれてるんだ。黒の剣士。さっきアルゴが言っていたもう一人ってやつか。 SAO サバイバーがほぼいないこの世界では黒の剣士はお前じゃない、あいつのことなんだよ。見た目も中身も黒だからそう呼ばれているみたいだな。なるほどな、いろんな意味でこの世界の黒の剣士は有名みたいだな。有名といってもあまり褒められたものじゃないけどな。 MMORPG として当然のマナーを守らず強引に目立つプレイを繰り返しているのさ。人の狙っているモンスターを横取りして相手を蔑むなんて一度や二度じゃない。横取りプレイヤーか。人をからかうためにそうした遊び方をするやつはいるよな。ああ、でもそれは大抵初心者を相手にしたいたずらみたいなものだろ。けどジェネシスの場合トップクラスのプレイヤー相手にそれをやってのけるんだよ。要するにそれだけ実力がずば抜けているんだ。そんなに強いのか。俺っちも実際に戦うところを見たけどあれは異様としか言えないな。異様？切って切って切りまくる超攻撃型スタイル。どんな感覚を持っているのか、相手の攻撃に対しても先が見えているかのようにうまく避けるんだよ。戦っている時の異様に高いテンションも相まってアンチとファンが急激に増えて一躍有名になったってわけさ。異様な感覚と高いテンション。キーボー、ひょっとしたらお前も獲物を横取りされるかもしれないぞ。ない話じゃないよな。実とはいえそれだけ強いっていうなら一度は戦っているところを見てみたい。もっと詳しいことを知りたいなら言ってくれ、いつでも情報を売るからさ。ああ、もしあいつと絡むことがあったらその時は頼むよ。ジェネシス、このゲームでの黒の剣士か。
スイッチイッツだ。行くぞ。グッジョブ。行くぞ。チャンスよ。スイッチイッツだ。これでくれるってあるな。グッジョブ。いいぞ。行くぞ。グッジョブ。スイッチいくぞ。
これから何しようかなって思ってたところだよ。だったら一緒にプレミアちゃんのクエストを探しに行かない？実はあの光る石に関係してそうな場所を見つけてきたんだ。へえ、本当か？石を祀る洞窟って書いて石子の洞窟というダンジョンがあるんだって。石を祀るか、確かに関係していそうではあるな。よし、その洞窟に行ってみようか。うん、じゃあプレミアちゃんを探さないと。ごきげんよう。おお、ちょうどいいところに。で、ごきげんよう。挨拶ですが、驚かれたということはつまりおかしいですか？いや、おかしくないよ。誰かが言っているのを聞いて覚えてきたのかな。かもしれない。二人は何をしていたんですか？ちょうどプレミアの話をしてたんだよ。君の用事を手伝おうってさ。この前みたいにみんなでお出かけしましょう。へえ、よろしくてよ。だからそれは誰から聞いて覚えたんだ？今のはちょっとおかしかったかな。そうですか、ではやめておきましょう。さあ、それじゃあ向かおうか。何かをつかめたらいいな、そこで。うん、そうだね。って、あれ？ん？どうした？ねえ、プレミアちゃんの HP ゲージ。ん？普通に満タンだぞ。そうじゃなくて、名前。名前？あ、名前がある。どうかしましたか？うん、なんでもないよ。プレミアって、しっかり表示されているの。そういえばこの前聞かれたの、プレミアというのはどういう字を書くのかって。もしかするとプレミアという名前を本人が受け入れたことでデータにも反映されたのかもしれない。名前を受け入れてくれた？まああくまで推測だけど。そっか、そうだと嬉しいな。さっきから私を見続けていますが、まだ何かおかしなところがありますか？おかしいことなんてないよ。さあ、行こう。はい。名前を受け入れるか。本当にそうだとしたら、NPC としての設定が何もないプレミアだからこそ起きたことなのかもな。
二人とも準備はオッケーか？いつでも大丈夫です。特に準備することもありませんので。こっちもオッケー。ちゃんとみんなの分のお弁当も持ってきたよ。おお、さすが。以前のお弁当が思い出されます。つまり早く食べたいです。いい場所を見つけたらそこでランチだね。よし、それじゃプレミアの用事を探しに行こう。目的地まであとどれくらいだっけ？半分来たくらいかな。じゃあもうちょっと進んだところでお弁当にしようか。あ、ちょうど腹が減ってきていたんだ。プレミアちゃんももう少しだけ我慢。ちょっとプレミアちゃんの頭見てみて。あ、クエストマーク発生範囲にたどり着いたか。でも目的地までまだ距離があるのに随分範囲が広くない？ん？どうしたプレミア？お願いがあります。うん、行ってみて。連れて行ってほしいところがあります。ああ、もちろん俺たちが連れて行ってあげるよ。カーソルが変わった。クエストが受諾できたみたい。大丈夫か？どうかしたの？いえ、大丈夫です。クエストが発生した影響か何かかな。かもな。それより受けた内容をログで確認してみる。これだ。神木の加護を受けよ。神木の加護？でも妙だな。目的地が石碑の洞窟と全然違う場所だ。じゃあそっちは何も関係ない場所だったのかな。どうかな。もしかしたら洞窟に行く前に必ず発生するイベントなのかもしれない。とにかく一度そっちに向かってみよう。うん、分かった。わかるけど近くで見たら圧巻だね。しばらくしたらここも観光名所になりそうだな。何か不思議な気持ちになっちゃう。安堵のようで畏怖のようで。荘厳なものを前にしているからそんなことを考えちゃうんじゃないか。荘厳。プレミア、君の来たかった場所だ。時と一緒。お祈りしてる。これが加護を受けるか。まだこの段階だとクエストがどういうものか見えてこないね。謎の光る石と加護を受けるっていうのしか情報がないもんな。こうしてお祈りするプレミアちゃんを見ているとなぜか遠くに行ってしまうって感じがする。それだけ神々しいってことじゃないか。神々しい、そうかも。でもプレミアちゃんは何をお祈りしているんだろうね。あ、クエストクリアみたい。よし、これでまた一歩前進だな。お疲れ様。ここでの用は済んだみたいだな。この後はどうする？そうだな、せっかくこうして外に出たわけだし、石碑の洞窟も念のため覗いてみようか。うん、そうしよっか。プレミアちゃん、まだちょっと行きたいところがあるんだけど大丈夫かな？私は構いません。じゃあ決定だね。石碑の洞窟を目指そうか。ああ、行こう。ですが、ん？その前にお弁当を食べるという予定が入っています。え？うん、大事なことだよな。はい。それじゃあここで
動しましょう。結構奥まで続いてるな、このアルゴさんにもらってるマップデータを見てみるね。あれ？どうした？今いる場所、アルゴさんからもらったマップよりも外の位置を示しているんだけど。それっていつの間にか隠し通路に踏み込んでいたってことじゃないか？そうかも。前も隠し通路を進んだ先で光る石を見つけたんだよね。つまり今回もプレミアがトリガーになって隠し通路が開いたってことか。よし、じゃあ行こうか。行ってみよう。あったぞ、例の石だ。やったね。やっぱりこの洞窟はプレミアちゃんのクエストに関連してたんだ。これで二つ目か。それにしてもこの石は何なんだろう。ねえ、ここの壁に文字が彫られてるよ。おお、クエストのヒントじゃないか。読んでみるね。女神より授かりし力の象徴である六つの聖石。何かの伝承みたいだね。彫られた文字も年季を感じる。六つの聖石、この光る石は全部で六つあるってことか。女神っていうのも気になるよね。この光る石が女神から授けられたってことは、やっぱり女神というのは、まあ一人しか思い当たらないよな。何か言いたげな表情で私を見るということは、気づかれていたということですか？え？もしかしてクエスト NPC としての記憶が。お弁当に入っていた果実はみんなより多く食べました。ごめんなさい。はい？プレミアが女神というのは怪しくなってきたな。笑っているということは、つまり許してくれたということですか？許すも何も、怒ってないから大丈夫。ではなぜ笑っているのか理解ができませんが。まあ気にしないで。さて町に帰ろうか。石は持ったか？はい、持ちました。それでは帰りましょう。六つの聖石と女神か。それにしても結局あの大きな木への祈りは何だったんだろう。今のクエストとつながりがあるようには思えなかったし、それを知るためにはプレミアのクエストを進めるしかないよな。へえ、六つの聖石か。そのうちの二つを手に入れたんだよね。でもまだどういった話なのか見えてこないんだよな。けど新しい情報も出てきたじゃない。
女神がどうのっていう伝承みたいのが。それから加護を受けるっていうのもね。加護を受けるっていうのが今回一番の謎なんだよな。突然クエストが発生するし、内容もよくわからないままだし。祈るクエストは目的地に向かう途中で起きたんですよね。であれば関係ないってことはないんじゃないかと思うんですけど。何か発生条件を満たすようなことをしたってことはないの？例えばたまたま話しかけた言葉がクエストの条件に引っかかったとかでしょうか。あの時って何を話していたかな。確かお弁当はもうちょっと進んでから食べようって話をしたところだったような。なるほど。となるとプレミアちゃんは早くお弁当を食べたいがゆえにクエストを起こしたとか。絶対違うと思う。弁当を食べたがっていたのは事実だけどな。とにかくクエスト発生のトリガーを引いた覚えがないのは確かだよ。クエスト発生条件は様々なタイプが用意されています。よくあるのは話しかけるタイプですね。他にも指定の場所に足を踏み入れるタイプですとか、時間が経ったら発生っていうのもあるよね。時は来たみたいなやつ。時間か。今回の神木に祈るクエストに関してはそれが一番しっくりくる気がする。なんせ神木から結構離れたところでクエストが発生したからさ。神木に祈る。確か前にアインクラッドの成り立ちを聞いたじゃない。ああ、アインクラッド創生の物語、大地切断の話か。うん、そこでも木の話が出てなかったっけ。確か生体樹。まああっちは巫女の話だけどな。しかも二人いるし。こっちは女神だもんね。女神っつうのはやっぱあれか、プレミアちゃんのことだよな。だとは思うんだけど、まだそうだと言い切れる情報もなくてさ。いや、あのクールでツンツンした感じはきっと女神様に違いない。お前の女神に対するイメージってどういうのなんだ。何にしても今回のことでプレミアちゃんのクエストクリアに一歩前進したんだ。いたいけな少女のために俺たちが一肌脱いでやろうぜ。ずいぶんと気合が入っているわね。だってよ、設定がなくて自分が誰かもわからない子を放っておくなんてできねえじゃねえか。まあね、それは私も同意する。おー、待ってろよプレミアちゃん。お兄さんが必ずクエストをクリアしてやるからな。思った以上に規模の大きそうなプレミアのクエスト。でもこうしてみんなと協力して必ずクリアまで導いてみせる。